皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、国際的な外交の舞台において、韓国の存在感がゼロに等しくなっているということを、韓国の報道機関が嘆いているので、このことを取り上げていこうと思います。今世紀をめぐる戦いとしては、アメリカと中国との覇権国家としての座を争う戦いというものが展開されています。日本というのはそうした米中の戦いの中においてまさに最前線にある国なわけで、国際的な外交の場において外せない大国の一つです。一方でお隣の韓国はというと、そのような日本の座というものを常に嫉妬しているような立場にあります。ですから、韓国の報道機関においても、国際的な外交の場において、なぜ韓国が全く存在感がないのかと、いわば泣き言を言うような事態になっています。それでは韓国の居場所が全くない現在の国際的な外交というものがどのようなものなのか見ていきましょう。バイデンの同盟外交の舞台に韓国はいなかった。アメリカのバイデン政権発足直後からアメリカと同盟国による多国間外交が激しく展開しているが、ここに韓国の姿は見られない。アメリカのブリンケン国務長官は18日、アメリカ、日本、オーストラリア、インドの4カ国連合体、クワッド外相による遠隔会議、さらにアメリカと E3、イギリス、フランス、ドイツ外相の遠隔会議を開催し、中国牽制の方策について意見を交換した。バイデン大統領は19日に同じく遠隔で開催された G7 主要7カ国首脳会議で多国間外交の舞台にデビューを果たした。アメリカは主要な同盟国、あるいはパートナーとの会議を2日間に集中して行うことで新たな枠組みの形成に乗り出しているが、韓国はいずれの会議にも参加できなかった。前任のトランプ前政権当時、韓国のカン・ギョンファ外相が良いアイデアではないと述べるなど、韓国政府が軽視したクアッドは、バイデン政権においても、インド太平洋政策の中心となっている。韓国がクアッドに参加しない以上、今後もこのような阻害状態が続く可能性が高い。アメリカのブリンケン国務長官は18日、オーストラリア、インド、日本の外相らと遠隔によるクアッド外相会議を開催した。この会議において4カ国の外相は、東シナ海情勢と南シナ海情勢について中国による力を背景とした一方的な現状変更の試みに強く反対することで意見が一致したという日本の外務省が明らかにした。アメリカ国務省も4カ国外相はクアッド外相会議を最低でも年1回開催し、高官や実務担当者の会議も定例化することを強調したと伝えた。会議を定例化する目的は航海の自由や領土保全の支援を含め、自由で開かれたインド太平洋地域の発展に向けた協力関係の強化にある。南シナ海のほとんどの地域で領有権を主張している中国を念頭に、中国牽制に向けたクアッドによる協力関係は一時的なものではない点を明確にした形だ。クアッド4カ国は2019年9月の国連総会の際、ニューヨークで初めて外相会議を開催し、昨年10月にはコロナの感染が拡大する中にもかかわらず、日本の東京に集まり、対面での外相会議を開催した。昨年以降、クアッド4カ国すべてが参加する合同の軍事演習なども行われている。そのため、今後クアッド首脳会議まで開催された場合、ヨーロッパの NATO のようなインド太平洋における安全保障機構にまで発展する可能性も高まってきそうだ。韓国が国際舞台の場に全く存在感がないことを伝える記事だったわけですが、そのような韓国に対して日本がどう思っているか世論調査を見ていきましょう。日韓関係重要でない。過去最高 40.4%。内閣府は19日、外交に関する世論調査の結果を公表した。日韓関係が重要だと思わない。あまり重要だと思わないを合わせた回答が 40.4%。前年比 2.7 ポイント増で過去最高となった。旧朝鮮半島出身労働者訴訟問題などをめぐる日韓の対立が影響したとみられる。日韓関係が重要だと思う。まあ重要だと思うは 58.4% で過去最低の前回からわずかに改善したが、依然として低水準だった。一方で日米関係は重要だ。まあ重要だが過去最高の 97.1%。調査は昨年10月から12月、18歳以上の3000人を対象に実施し、1865人が回答した。まず第一にクアッド構想というものは、日本、アメリカ、インド、オーストラリア、この4カ国を中心にして発足して、徐々にその強化というものが図られている段階です。そして、その強化発展した先には参加国が増えるだろうと考えられています。新たなメンバーというのは韓国ではありません。今のところ有力候補として考えられているのがイギリスです。
イギリスはアジアに対する関与を今後増やしていこうという基本戦略を持っています。そのことが現れているのが空母艦隊のアジア地域への派遣であり、この地域におけるイギリスの影響力を確保しようということがありありと見えます。そしてそのことは日本やアメリカにとっても歓迎すべきことであり、これを拒む理由などはありません。そしてイギリスの名前が挙がったことからもわかるように、何もアジア地域の中からこのクアッドに加わる国というものを探すという理由は別にありません。それこそ米中の戦いの中における連合というものを形成する上で重要なのは、どのような国が加わるかであって、地理的に近いかどうかといった問題などは二の次です。そういった意味でイギリスが加わって韓国が加わらない、このような国際的な動きというものは、それこそ韓国にとっては自分たちだけがのけ者にされているという気持ちをより強くしてしまう事情だと言えます。そしてこのような事態を招いているのは別に国際的な情勢だけではなく、韓国自身の動きにも問題があります。そもそも現在韓国のムン・ジェイン大統領の行ってきた政策のそのツケというものが回ってきたと考えるべきでしょう。これまですでにムン・ジェイン政権は様々な国際的な外交の場においてアメリカとの関係をこじらせ、また中国との接近を図るなど、国際的な舞台において自分たちの立場というものが多くの国々から信頼できるようなものではないということをすでに実証済みです。そのことは政権交代が行われたアメリカにおいても当然のように低い評価を生むこととなりました。バイデン政権にとってはこれからまさに政権運営を行う時期であり、すでに任期が1年程度のムン・ジェイン大統領との関係をこれから改善しようとする理由は特にありません。というのも、時間としてはあっという間に過ぎ去っていくわけで、ムン・ジェイン大統領にとっては2期目というものは存在しません。ですから、ムン・ジェイン大統領と同行するよりは、他の信頼できる国との関係を強化する方がはるかに重要なのです。もしも韓国が心変わりしてアメリカとの関係を強化したいと考えるのなら、その時はムン・ジェイン大統領ではなく次期大統領に変わった時に改めてスタートを切ればいいというのがアメリカの基本姿勢となるでしょう。そしてものすごい当たり前のことなのですが、このような韓国の動きというものを日本は別に手助けする理由というものは全く存在しません。対中戦略上において仲間が増えた方がいいという考えで、もしも韓国に手助けすれば、それはかえって自分自身の足かせを増やすようなことであり、銃口を向けられる可能性がある、そのような信頼できない仲間をクアッド構想に加わるというのは明らかに今の選択肢としてはありません。韓国は常に日本に対しては反日的な行動を取り続けている国であり、ムン・ジェイン大統領はそのまさに韓国らしさというものを体現した人物でもあるのです。そのような人物がずっと政権運営してきたわけですから、日本人の中にも韓国という国がいかにおかしいのかというのに気づいてきた人たちというのは年月を経るごとにだんだんと増えてくることとなりました。そのことが現れているのが内閣府で行った世論調査だと言えるでしょう。このような世論調査の結果を受けて、なんだか日本の中でもまだまだ韓国に友好的な人がいるんだなと思うかもしれませんが、そういったことを思う必要はあまりありません。こうした世論調査が行われるときにはどうしても国際的な事情について全く無関心だという人もどうしても調査対象になってしまうからです。そういった人たちというのはどうしても一般論に流されやすいものです。例えば、お隣の国とは仲良くしないといけないという言葉や、誰とでも仲良くしなきゃいけないよといった子供の頃に刷り込まれたような言葉というものを前提として、なんとなくよくわからないんだけど、否定的な意見というものを言うのはやめておこうというので、無難な選択というものをしやすいものです。こういったことから、それこそ選挙の時などにおいては、外交は票にならないとよく言われたりもします。関心のない人にしてみれば、それこそ自分の生活圏のことが全てあり、韓国のことを聞かれたとしても、何か専門的な知識があるわけではありませんから、当たり障りのない意見というものを言ってしまうものなのです。ですから、この世論調査において、肯定的っぽい意見が多いなと思ったというのは、そのような事情が裏にあると考えた方が良いでしょう。そして韓国のムン・ジェイン大統領は来年の半ばあたりにはそろそろ任期が切れるはずですから、これから政権運営をしていく上で徐々にその権力というものが影響力を失っていく時期に入ってきます。ですからムン・ジェイン大統領にとっての関心というのは、それこそ国際的な舞台において自分がどうするかといった話よりも、まず自分自身の今後をどうしようかといったところについての関心がどんどんと増していくこととなります。
というのも韓国の大統領というのは歴代悲惨な末路をたどっています。大統領現役の時代においては、それこそ自分自身やその側近、親族などが私利私欲に走り、また権力の私物化を行うことによって、政権交代が起こった後には、新しい大統領によってそれこそ旧政権の様々な人物が犯罪を暴かれて、そして葬り去られるといったことがあるのです。もちろんそれらの中には大統領も含まれています。ですからムン・ジェイン大統領の今後の1年というのはそれこそ自分を逮捕しないような人物が後継の大統領になるために様々な手を尽くすということに全力を投球せざるを得ません。ですから韓国の報道機関や韓国の国民がなぜ韓国はこれほど国際的な場において存在感がないのだ、一人ぼっちになってしまっているのだと嘆いたとしても、大統領自身にそのようなことを改善する気概がないのですから当然の結果だと言えるのです。皆さんは私の解説を聞かれてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見終わった後は評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。